こんにちはったらこんにちは、いずもです。主婦に教えるマイコンプログラミングの2時間目になります。今回は AI を使ったコード生成と、あとボード上でヘルチカまでやります。で、1時間目が終わってですね、実際にやってもらったんですけど、いくつかつまずくポイントがありました。ではちょっとその辺の反省をしてみましょう。はい、ではですね、主婦に教えるマイコンプログラミング1時間目の反省なんですけど、3つほどですね、つまずいた点がありました。で、最初なんですけど、アルディの ID のインストールをするときに、メールアドレスの登録を求められました。で、これ確認してみたんですけど、ダウンロードの時のですね、画面がちょっと確かに変わってて、ダウンロードする手前でですね、こういう風な画面が出るようになっています。で、なんかまあ、お知らせがあるから、メールアドレスで登録してねっていうようなやつなんですけど、まあ、別にしなくても大丈夫です。相変わらずですね、この、ジャストダウンロードっていうですね、ボタンを押してくれれば、普通にダウンロードが可能です。で、第2点目。インストール時ですね、管理者のパスワードを求められました。で、家族で共有している PC だと、まあ、こういうことが起きます。で、その時はですね、管理者権限を持っている人、まあ、大抵はお父さんとかそういうところなのかなと思うんですけど、インストールの承認をもらってください。で、まあ、こういうことがよくあるようだったら、管理者権限もらっちゃうのもありかなとは思います。でですね、最後。USB ケーブルの差し方がわからなかったです。で、ですね。まあ、一応説明しておきますと、左側がタイプ B ケーブルですね、USB の。で、これを Arduino 側に差します。逆差しとかはできないようになってるんで大丈夫です。で、こちらはタイプ A ですね。で、こちらを PC に差します。まあ、これは一般的な USB ケーブルですね。で、この USB のタイプ B は、まあ、最近すっかり見なくなっちゃったんですけど、で、この形状はですね、任天堂のゲームボーイのケーブルをお手本にしたっていう、まあ、伝説がありまして、で、本当かなと思ってちょっと今回調べてみたんですが、よいしょ。で、これがゲームボーイのケーブルなんですけど、まあ、確かに似てると言えば似てるかなと思います。ゲームでね、子供が扱うもので、子供が扱っても大丈夫なもんだったら、きっといいもんなんだろうということで、これがお手本になった。っていう話です。はい。で、まあ、この接続作業をですね、実際、画面外でやっちゃってたのかっていうのが良くなかったなと思います。ね、結論をつくとは思わなかったんで、はい。これからは改善します。で、反省点は以上です。気を取り直してですね、2時間目、スタートです。はい。というわけでですね、Arduino と Arduino ID が今つながったという前提でいきます。話を進めます。で、まあ、つながったかどうかはですね、ここですね、ここに Arduino というのが出てきて、まあ、コモなんとか。この環境によってこの数字は変わるんですけど、コモなんとかっていうところに Arduino のが出てきて、で、それが選べれば、ほぼつながってます。で、本当に繋がってるかどうか確認するために、ちょっと、プログラムを書いてですね、書き込んでみましょう。この中身については、あんまり深く考えずに、とりあえずプログラムを作って書き込みます。で、プログラムを作る方法なんですけど、AI に書いてもらいます。で、何の AI かというと、よいしょ。でですね、これをどうやって出すかと言いますと、よいしょ。ここにですね、バード。これですね。バード、Google っていう風に書きますと、ここにこれが出てきますので、ところを選ぶとですね、多分、この状態になるはずです。なると思うんですけど。でですね、ここに、Arduino で、カタカナでもいけるのかな？カタカナやってみようかな。Arduino で、
13番ピン。うん。1秒ごとに、トグルする、プログラムを、書いて、で、入れます。で、よいしょ。バード君が考えてですね、はい、書いてくれました。で、ですね、書いてくれて、で、しかもですね、ご丁寧に、ここにですね、プログラムの解説も入れてくれてます。なので、まあ、これを読むとですね、なんとなくやってることがわかるんですけど、なんとなくこれをやってることがわかるのは、プログラムのことを知ってる人ぐらいなので、まあ、説明は、次回にでもやります。で、今はですね、何も考えずに、この、ここから、ここまで、気をつけて、ここまでですね。ここまでですよ。コピーして、で、よいしょ。この RD の ID の、もともとあるやつを全部消して、で、貼り付けます。でですね、ファイルを適当なところに、保存してください。ファイルのセーブっていうやつで、いいところに保存してください。まあ、保存しなくてもいいですけどね。はい。でですね、試しにここで、検証っていうこのチェックのボタンを押してみますと、で、ここに赤い文字でエラーメッセージが出なければ、プログラムはちゃんとできています。どうしたかな？よいしょ。はい。というわけで、プログラムできましたので、書き込んでみます。で、RD のもう一回移します、ね。で、Arduino の、ここに13って書いてありますね。これが13番ピンの位置になります。で、この13番ピンには、実はここに L って書かれてる LED があって、これが繋がってるんですね。基板上で。なので、まあ、お手軽に、LED を光らせる。まあ、いわゆる L 値化って言うんですけど、をするには、これを使うのが一番簡単です。では、いよいよ、プログラムを書き込んでみましょう。よいしょ。はい。というわけですね。こんな風に、1秒おきに LED がトグルするプログラムができました。で、1秒おきを決めてるのはどこかっていうと、実はこの、ここにコメント一応入ってて、1秒待つって書いてありますよね。この1000っていう数字が1000ミリセックを意味してて、1000ミリセックだから1秒です。ここにですね、一応コメントが、このご丁寧にも入っていて、ライブラリをインポートして、これ本当はいらないと思うんですけど、あと、変数を定義して、その数字を入れて、で、ピンの使い方ですね。この13番ピンを、出力に設定して、で、13番ピンの状態をハイとローを入れ替えるっていうのを、1秒おきにやるっていうプログラムになってます。で、これの詳しい説明はですね、いずれやっていくんですが、今はですね、とりあえず、この1秒おきに、チカチカしましたので、これをですね、例えば、200ミリセックにして、まあ、コントロールエースで保存されますので、セーブして、で、もう一遍ですね、書き込んでみると、はい、こう、チカチカ。早くなりましたね。というふうにですね、このプログラムによって、この LED が制御されているということがわかります。
それができてればですね、要するに、まあ、このアルディーノは壊れてないし、環境ともうまくつながっているということがわかります。まあ、いわゆるこれがエルチカというやつで、まあ、これがまずプログラムの第一歩になります。では、今日はここまでです。はい、今回は次にですね、プログラムを書き込んで、基板上の LED を光らせてみました。まあ、とりあえず実際に光ったということで、少し面白かったのではないかと思います。まあ、ただ LED が光っただけですけど、その裏にはですね、たくさんのいろんな原理とか理屈とかが隠れています。まあ、これからいろいろ勉強していきましょう。では、ここまでご視聴ありがとうございました。この動画面白かったなと思っていただけましたら、高評価ボタンだとか、チャンネル登録だとかしていただけると、僕は大変嬉しいです。ではまた次回、よろしくお願いします。